等への転落や列車への接触等が予想され、大変危険です。ホームからの転落等を見かけた場合、速やかにホームの非常停止ボタンを押してください。4番ラインから13時36分発、長崎特急リレー方面28号が発車いたします。まもなく4番ラインから長崎特急リレー方面28号が発車いたします。